どうも、バンです。今日はですね、ラジコン飛行機のね、メンテナンスをしている動画をね、公開しようというふうに思うんですけども、一つね、ちょっと仮説を立てています。ブラシレスモーターなんですけれども、水没した場合に、皆さんどうされてますかね？ちょっと、ぜひね、コメント欄で、その、ご意見をいただきたいんですけれども、っていうのもですね、今日、朝方、この自作ラジコン飛行機ダイソー330円グライダーですね。これ、琵琶湖に水没しました。こんな状況です。で、今まで水没した機体の復旧はですね、とにかく、ティッシュでまず水分を拭きまくる。そして、ほんのごく短時間、こういう端子類ですね。この端子類、それからブラシレスモーターに、パーツクリーナーを、塗布じゃないや、パーツクリーナーこれ圧力高いんでね、ゴミもろとも、吹き飛ばすような感じで、かけてたんですね。で、それで錆等は、発生しなくなって、大体は復活してました。ところがですね、この前1号機で発生した現象なんですけれども、ブラシレスモーターがね、全く動かなくなりました。これなんですけどね、1号機で、動かなくなったブラシレスモーターです。で、これなんですけども、まず水没して、で、この穴のところからパーツクリーナーでね、水分とゴミを落として、で、とりあえず復旧はしたんですよ。で、その後、一回フライトしました。一回って言って、一日ですね。朝一日、二回ほどフライトしました。で、その後、一日はね、フライトできたんですけども、その後、調子が悪くなってきたんですよ。で、どう調子が悪くなるかっていうと、なかなか ESC とブラシレスモーターの同期が取れなくなりました。1分ぐらいしないと、サンスルの場合、ピッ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 ピーっていうね、音にならなかったです。で、もうちょっとしたらですね、またさらに1週間ぐらいしたら、1分しないとブラシレスモーターの同期が取れなかったのが、何分経っても同期が取れなくなってしまいました。で、これがですね、2回続いたんですよ。1号機、それから3号機でも同様の現象が起きました。で、水没して、ブラシレスモーターがパーになったのかなと思ってたんですけども、おそらくパーツクリーナーが原因で自分自身で壊してしまってたんじゃないかなというふうに思うに至ってます。どういうことか。パーツクリーナーもちろんね、樹脂製品に塗布すると樹脂が脆くなるというようなね、ことは皆さんご承知の通りだと思います。実際僕も知ってます。なので、あんまりね、樹脂部分にはかけないように、したいわけですよ。かかったとしてもすぐ拭き取るというふうに、したいですよね。で、そうしてきました。ところがですね、ブラシレスモーターのこんなところにですね、パーツクリーナーの液をぶっかけたらですね、その時1回は、多分うまく動くでしょう。ただ、2回目に飛ばした時に、多少なるともモーターが発熱して、エナメル線がパーツクリーナーの残っている液体によって、短絡を起こしている可能性が高いというふうに思いました。なので、水没したブラシレスモーターにパーツクリーナーをかけるのは逆効果なんじゃないかなというふうにね、思うに至ってます。なので、今回、3号機じゃなかった。今回ね、7号機、このダイソー330円グライダーのこのブラシレスモーターですね、水没したんですけれども、完全に水没しました。琵琶湖にね、ドボンしたんでね。完全に水没してたんですけれども、水草と、あんまりね、ドロドロっぽい水じゃなかったんで、もうそのままです。ティッシュで水分取っただけにしました。パーツクリーナーは今回かけてないです。これでね、ちょっと様子を見ようというふうに思います。砂等はね、噛んでないです。
で、まあ、もちろん錆が心配になるわけですね。パーツクリーナーをかけないでおくと、細かいこう入り組んだところにね、水分が残っていて、でその残っている水分が元で、例えばね、水分が残っているとこういうところがね錆びるってことが実際にありました。で、こういうところが錆びるとサーボの動作不良が起きるということになりますよね。なので、まあこちらの方もですね、どっか錆がね回ってしまう可能性は十分あるんですけれども、やっぱりパーツクリーナーはモロ刃の剣、エナメル線をその場はまあ一回は溶かさないで、置いたとしてもですね、ブラシレスモーターなんである程度は動かしたら熱を持つ。でその時にエナメル線もろとも、まあ、浸食してしまって、で、短絡してしまうんじゃないかな、というふうに思いました。まあ、でも、ブラシレスモーターってエナメル線でね、こう、ぐるぐる巻きにしてあるわけじゃないですか。でね、最近のブラシレスモーターは、この辺にハンダ付けがないんですよ。分解してね、どういう構造かって、一遍ちょっと調べたことがあるんですけども、このね、エナメル線がそのままね、ここまで来てます。なので、どこにもね、この辺、ハンダで持ってあるところとか、鉄の部分とかがないんですよ。なので、もうこのままで多分いけるんじゃないかなと、水没してもね。というふうに思いますね。ただ、ベアリングはちょっとね、水没したら、ってとこではあるんですけども、まあ多分まあ大丈夫じゃないかなと。ガリガリもしてないんでね。というわけで、今回動画何が言いたいのか、ほとんど雑談なんですけれども、今朝水没したこの機体ですね、パーツクリーナーで、掃除をしないような修理の仕方にします。でこの辺ですね、あんま力がかかることのない、こういうところはパーツクリーナーで掃除しました。あとは、こういう端子のところですね、もパーツクリーナーで掃除しました。で、もちろん、完全にティッシュで拭き取り済みです。で、じゃあ、パーツクリーナーってそもそも揮発性がすごい高いですよね。全部飛んでいってるじゃないかと、いうふうに思うんですけども、まあ、実際には、このシリコンのね成分が揮発してもこのねエナメルの上に乗ってて、で、モーターがね回って熱くなった時にエナメルを溶かしてしまってるんじゃないかなと。特にですね、この中華格安 A2212 ブラシレスモーターですね、まあ1個500円ぐらいですわ。まあ、500円とはいえですね、ブラシレスモーター、高価な商品ですね。で、これがね、もう、これで、2個、3個、ダメになったということを考えたらですね、琵琶湖にドボンするたびに500円っていうのはね、ちょっとね、それはね、ダメなんですよね。なので、今後は、まあ、ブラシレスモーターが水没しても、バーンはパーツクリーナー使わないでおこうと思います。で、これで、ピタッとね、ブラシレスモーターの、故障が止まれば、まあ、犯人はパーツクリーナーだったということになります。長い検証になるとは思いますけれども、まあ、とりあえずしばらくこれで、言っとこうというふうに思います。7号機、とりあえずね、組み立てて動作確認だけね、今日はしておこうというふうに思います。一旦カット。はい、どうもです。とりあえずね、元通り組み立てました。でそれでは、プロポのスロットルを上げてみます。さあ、来い。壊れましたね。パーツクリーナーかけなくても結局は壊れんのか。気合が足りないから、もう一回、さあ来い。
キャリブレーションしてみましょうか。一旦カット。はい、どうもです。キャリブレーションしてみました。さごい。まあ、それはダメだわな。水没したらやっぱり壊れるんですね、モーターってね。あともう一日置いてみましょうかね。そしたらもしかしたら復活するかもしれないですからね。このモーターね、高いんですよ。結構小さいでしょ、これ。CT1811-1800 ですね。2000ほどするんですよね。確か。壊れたかな。なんとか復活してくれよ。やっぱパーツクリーナーぶっかける？いやいやいや。ダメですよね。一旦カット。ダメ元でもうちょっとブローをしてみましょうかね。はい、どうもです。そういえばね、ESC を分解掃除してなかったですね。ちょっとそれまずやってみましょう。はい、どうもです。これね、ESC ですね。分解したところでね、若干ね、やっぱ、湿ってましたね。濡れてるってことではなかったですけれども、ちょっとこれで、分解掃除してみたんで、さあ、これでどうだ？やったーやったー !ESC?ESC が湿ってるだけでダメなの？やったぜはい、というわけで、ブラシレスモーターに、パーツクリーナーをぶっかけなくてよかったです。で、この ESC にはね、パーツクリーナーほんの一瞬かけました。で、すぐにね、ティッシュで、拭き取りましたけれどもね。もちろんこの辺にもね、プラスチックの部品が使われているわけですよ。なので、あんまりよろしくはないですよね、本当はね。本当はエレクトリッククリーナーの方がいいかもしれないですね。こういうのをやるときはですね。皆さん、パーツクリーナーをこんなところにぶっかけるのはやめましょう。エレクトリッククリーナーを使いましょう。エレクトリッククリーナー高いです。高いね。まあ、とりあえず、ブラシレスモーターは生きていました。よかったよかった。これでいいのか？本日以上です。ではでは。